最後の舞台はとある陸上競技場。運動音痴の皆さんの入場です。来たな。汚いのが来たの。来たね。来ましたよ。来たよ、はいはいはい、揃いましたね。小杉さんまた行きました。一回りビルドアップしてきました。ダウンですか。ダウンじゃないですか。出るとこは出し、はい、絞るとこは絞ってきました。絞ってますか、はい、意外かも分かんないですけど、はい、人間って鍛え抜いたらこんな体になる。最終的にですか、はいはい、ロンドンのボルトこんなんですよ多分。すいませんけど今回のメンバーは体重の増加が止まらない小杉とブツブツよりも運動音痴がコンプレックス吉田のブラックマヨネーズ、驚異の腕立て伏せゼロ回佐藤珠緒、体力年齢50歳モーニング娘。から道重さゆみ、モテない要素をコンプリートする男南海キャンディーズ山里亮太、そしてこの企画に不満を持つ男が、今となっては3サイズ98 98 98、体型になってしまったけども持久力はちょっと自信がないけど瞬発力じゃまだ負けない。絶対ないですよ。俺だってもうクリ中水泳部、はい、武装野球部、はい、バリバリスポーツよ。いやいや、過去の栄光が忘れられない自称スポーツマン出川哲朗。いや心配ですねこれは。全然大丈夫ですよ。意外と行くなみたいなこと見せ方が、ね、世界陸上みたいな姿は見せないかもしれませんけども、はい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 、このフォルムで、はい、それみたいな、はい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 、そこまでだから、はい、この店構えでこの足みたいな。そうそうそう、それ安い早いね。それで今日は感動したいんですよ。そうです、まさにこの B 級グルメ味わってもらいたいと、はいはい、頼みますよ。ちょっと裏切ってください。裏切り、裏切りで彼らが挑戦するミッションはもちろん運動音痴の克服。陸上競技3種目に挑み全て一発でクリアすれば賞金100万円を贈呈。しかしクリアできなければ減額していく。果たして彼らは運動音痴を克服できるのか。まず第一種目は走り高跳び。ルールは小学6年生の高跳び平均とほぼ同じ110センチからスタートし、飛べればクリア、失敗すれば5万円の減額。この種目、全員が飛べるまで10センチずつ下げて挑戦。最初のチャレンジャー、本人は余裕と生きる出川哲朗。よっしゃ。ちょっと待ってください、出川さん、整体していくんですか。そう。何飛びですか。俺正面飛び、ずっとこうくるんでいくって。そう、見たことないですよ、正面から行く人。クリ中の車エビって呼ばれてたんだよ。ま、巻くから頼みますよ。よっしゃ、出川さんお願いします。頑張って。そんなスピードいんの。さあ正面からクリ中の車エビ、自己記録110、どうだ。110、どうだ。クリ中の車エビ。正面から飛び込みバーに足が当たっているにもかかわらずギリギリ落ちないという、まさに奇跡の一発クリア。続いてはブラマヨ小杉、明らかに高飛びには向かない体型だが、小杉さんどうですか、いけそうですか。ハートハートで小杉、小杉かっこ悪い、かっこ悪いな、あれかっこ悪いけど、だってでも飛んだらかっこよくなるからな。そう、さあ参りましょう、ブラックマヨネーズ小杉さんの挑戦です。同じく自己記録になります、110センチのトライ、110センチのトライ、バーが頭に変わってみせました。バーにキス、バーにキスをしました。このまま全員クリアでいくんでしょうか。逆に飛べんでジャストミー。ちょっと今飛び方もちょっとかっこよかったでしょ。いやね、出川さんが飛んだってことで僕に、はい、なんかね羽をくれましたね。羽が入りました、はい、この受け継いだ羽を次だけにいかへんの。なるほど、完全に今ちょっと勢い乗ってますよ。よっしゃ、来た。この流れに乗れるのか。続いてはブラックマヨネーズ吉田。
でも俺聞き足怖いと思うねん。え、何それ出してんの。何これ飛び方です。何これ。そういうのは解けないから。多分みんながやってきたベリーロールとか出川さんのあのまっすぐに飛ぶとかどっちかにしよう。まっすぐは多分無理やな。ベリーロールできます。なんと吉田人生初のベリーロールで挑戦を決意。さあ頭の中のベリーロールと自分の体のベリーロールイメージ重なる方がちょっと止まったなんやイメージ重なる方がちょっと止まったなんやまたが当たってしまいました。1人目の失敗。吉田見よう見まねのベリーロールで一同がっかりの集体を晒す結果に賞金マイナス5万円決定。俺あの棒倒れたらお前が死ぬと思って俺やってるよ。死んだよ基本。それに関しては全然止めてなかったぞお前。それぐらいの気持ちでやってるんですから。そのごめんなさい。リーダー。マジなんすか。マジでだね。マジでだよ俺。続いては腕立て伏せができない運動音痴佐藤珠緒。自信のある飛び方もいいですよ。イメージはこの一番やりよいので、うん、じゃあベリーロール。やったことないんやったらベリーロール難しいで。しゃべんな。しゃべんな。お前またケツ蹴られんぞお前。待てよ。自信のほどはあります。自信あるんだ。可愛すぎたな。さあ参りましょう。お願いします。これ言ったら感動したね。こうよ。長まって的なそうだもんな。その球を110センチ。足は110センチ。失敗。これはあかん。前足は超えました。今のこれやばかったよ。全然やばいよ。今どうなってました？何の残ってないよ。そのまま万歳でしたよ。ゴールテープ切るみたいな感じだった。そう。続くモームス道重もベリーロールで飛ぶというのだが、ちょっと今その場でやってみ。はい。走ってきて。一回。足が上がってんで、もうシュッていうやつ絶対止めへんやろ。注目の踏み切りです。参りましょう。道重さんお願いします。重さん怖い。睨み合ってるね。いった。二十歳の挑戦。わいった。二十歳の挑戦。わあ失敗。届いてない。絡み合ってる。絡み合ってるやん。前足が超えてなかった。今のスノボーリーの足じゃなくて、なんかもう記憶いないですね。これやばいぞ。3人連続失敗でこれ以上賞金マイナスは避けたいと南海キャンディーズ山里なんとかクリア。小学6年生の平均110センチに失敗した大人3人、賞金は15万円マイナスで85万円に。バーの高さを100センチに下げて再挑戦。汚名返上なるか。ブラックマヨネーズ吉田の2回目。羽生えてきたイメージ。あ、うん、どうすか。いいよいいよいいよ。どうすか羽。背中がムズムズしてる。羽生えてますよ。大丈夫か。それ背中にもできもんできなさんちゃうんか。おい、背中が痒なってきてるよ。あれこれ、おいあれどっちや。羽生えてきてんのか、そのできもんできてんのか。なんか江頭さんみたいに。これでしょ。どうすかね。絶対に飛ぶから。参りましょう。100センチ吉田さんの挑戦です。背中に羽が生えてきた。その観測、飛べるか100センチ。いいよいいよ。飛べるか100センチ。いいよいいよ。背中の羽が飛ばせてくれた。そしてベリーロールで決まった。吉田がクリアしました。奇跡あるんですね。おっしゃ、虫で取りかけた羽が繋がったね。これどうですか、生えてませんかね。これなんかものすごく痒いねんけど。痒いねんけど。失神出てんねん。吉田の成功にあやかりたい佐藤珠緒。なんかちょっとアドバイスください。羽ですね。羽バサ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 とやる羽ですね。羽を、羽が入ったようなイメージ。だから、はい、バッサバッサバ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 サ。アドバイスなってるよそれ。吉田のアドバイスを生かし見事バーを超えることはできるのか。心の中で羽の音が響く。前足、羽の音が響く。前足は超えた。前足は超えたが失敗。踏み方は綺麗かったですよ。未来が。バッサバッサ。バッサバッサバッサ。
バッサバッサバサバサバサぐらいだよ。どれぐらいがいいんですか。バッサバッサバサバサバサ。続いて先ほどは全く飛べる気配のなかったモームス道重。さあ、何飛び？ベリーロール。ベリーロールか。ちょ距離がさ。ベリーロールと思えへん距離やもん。助走助走もっと取った方がいいってスピード上げて。かでも歩幅が合うかちょっと不安なんですよね。うん、克服しよう。道重さゆみの挑戦です。ダメお願いします。行け。行きます。小学校6年生の平均以下。100センチ。マイナス。100センチ。マイナス。バーに阻まれました。失敗。前足は行ってたけど、左足がもう全く飛んでなかったから。どうやったの？このまま行ってる感じだね。でもさっきより成長しました。まあ超えてるからな前足は。この後全国ナンバーワン小学生と運動音痴が世紀の対決。悪戦機すら飛べなかった運動音痴の2人、賞金も75万円にダウンし再挑戦。バーの高さは小学5年生が飛べる平均の90センチ。モームス道重、ここで飛び方を変える作戦に。じゃあこっちから挟んでいきます。よっしゃ。果たして吉と出るのか。いけ、しげさん、しげさん、しげさん、ベテランケーブルの名前。飛ぶ映像が見たい。挟んでいった。飛ぶ映像が見たい。挟んでいった。しかし失敗。相変わらず全く飛べる気配なし。もはやまたいでます。わかんない、わかんない、どうしよう。だ今飛んだ。今羽あったつもりです。ないないない、飛んでないもん。道重の失敗を引きずりたくない佐藤珠緒。珠緒さん、さっきの飛び方をやれば多分超えてるんじゃないですか。はい、参りましょう。佐藤珠緒90センチの挑戦。頼ます。真剣。バーの向こう見る。真剣。バーの向こう見る。見据えた先、しっかりとバーを取りました。佐藤珠緒90センチクリア。すごい高いの飛んだ。そうなんやろ。なぜこれが高く見えることがあるんだろう。だからできないことを克服した感動ですよ。これがこれぞ味噌汁を大きく超えた女の意地。90センチをなんとかクリアということで、残るメンバーはすでに一人で15万円も没収されている最年少道重。バーの高さはついに80センチ。いい加減飛んでほしい。さあ残るは一人、道重さゆみのみです。行きましょう。いやいや、ここで超えてほしい道重さゆみの挑戦です。しげさん行こう。しげさん、信じて止めるよ。しげさん、踏み出せるかその一歩。あ、ちょっと止める。止め自分のペースで。いや、まあ無理しなくていいから行っちゃったよ。行きます行きます。行っちゃったら。さあプレッシャーのかかる道重、どうだ。いやいや、これは飛んだと言っていいのか。80センチをやっとの思いでクリアすることができたモームス道重。予想をしのぐ運動音痴ぶりを披露した一同、賞金は第一種目にして70万円まで減額。さあ続いての種目は80メートルハードル。運動音痴代表4選手がこれから登場する小学生と対決。一人抜かれるごとに5万円減額。全員負けると一気に20万円減ることに。さあそれでは対戦相手の小学生をご紹介します。どうぞ。さあ今日対戦してくれるのは6年生の小野崎圭君です。よろしくお願いします。6年生ですって相手が。小学生、はい、全国チャンピオンです、日本一、日本チャンプです。日本チャンピオン。なんでチャンピオン出てくんねん。いたらダメやねん。俺戦えたら分かる。さらに小野崎くんは80メートルハードルで小学生日本記録を持っているのだ。勝てます。ここはあまりにも実力差があるため、ハンデ4秒で対決することに。全員勝ってください。はい、勝てます。勝てます。正直勝てる。ヘタレ脱出プロジェクトですから。
勝てます。いけるというところを見せてください。いや正直短距離で4秒のハンデは相当やで。相当やな。 80m で4秒という非常に大きなハンデを手に入れた運動音痴軍団、大人のプライドにかけて負けるわけにはいかない。よーい、さあ下手で出す。4人でスタート。ほぼ4人並んでちょっと出川さん遅れた。そして小学生スタート。いけるいける。小学生スタート。まだ先頭。やられた、やられた、やられた、後ろから来た、後ろから、後ろから、全員かわされた。小学生ちゃんとフィニッシュ。続いて山ちゃん、小杉さん、吉田さん、出川さん、かなり遅れて。何やってるんだ山ちゃん。全然やばいやん。スタートの飛び出しは良かったのだが、並んでちょっと出川さん遅れた。そして小学生ちゃんとスタート。小学生スタート。まだ先頭、後ろから来た、後ろから小学生来た。全員かわされた。あっさりと全員抜かれて、あえなく敗北。ちゃんとフィニッシュ。でも小野崎君スタートした時点で出川さんバテてたからね。違う違う違う、やってごらん。4秒もらったら勝ちますって。4秒もらっても絶対勝てないよね、これ。いや勝てますよ。ハンデのインフレというか、なんかこう、すいません、すいません、僕ハンデのインフレというのは4秒が4秒として値してへんで。4秒はどこまでいっても4秒ですって。正直ハンデ4秒の時に勝てると思ってた、走る時。どう4秒で。4秒なら勝てる。ハンデをものともしない小学生にプライドも砕かれた運動音痴軍団。これで賞金も半分の50万円に。最終種目は600メートルリレー。イエーイ、来ましたね。もう最後ですよ。うるさいデブ。うるさいな。デブがうるさいね。最終種目は6人全員が100メートルずつ走る600メートルリレーで小学生チームと対決。勝てば50万円を山分け、負ければ全額没収。対戦する小学生チームに入場していただきましょう。どうぞ。来いよ。どういった 面なんですか。もうまあさっきハードルで小野崎くん、さらにもう 100m の都大会の上位の選手。わ、上位なんですか。上位です。いいね、上位だ。対戦するスーパー小学生は 400m リレー全国2位の女子チームに加え、ハードル全国チャンピオンの小野崎くんが 200m を走るスペシャルチーム。運動音痴軍団が普通に戦っても絶対に勝ち目はない。そこで小学生は30秒遅れてスタート。普通なら 200m は差がつく大きなハンデだが、7秒ぐらいがちょうどいいんじゃないですか。いや、5秒1人やったら自分を持てる場合やった。自分を持てる場合。40秒くらい。思わないわ、見てて40秒。もう一回、もう一回、そうです。引っ掛けられた、しばかれた。引っ掛けた、しばかれた。じゃあ35秒。間取っていきます。間取って。間間取って35秒。間取るって。間やんけ。小野崎君、35秒のハンデどうですか。ちょっと厳しいじゃないですか。大人のプライドを捨てハンデを増やした運動音痴チーム、残された賞金をかけて最後の勝負に挑む。果たしてアンカー出川はスーパー小学生から逃げ切ることができるのか。出川さん、アンカーでございます。ぜひ買って帰ってきてください。スピーカーいらっしゃる。行こう行こう。大丈夫ですね。この後手に汗握る感動の結末が。運動音痴軍団対スーパー小学生、ハンデ35秒の 600m リレー。ここからはご覧のスポンサーの提供でお送りします。最終種目 600m リレー、運動音痴チームヘタレ脱出なるか、それとも35秒のハンデを逆転されてしまうのか。運命のスタートです。位置について始まる。よーい、さあ最終種目 600m リレー、今スタートしました。おそ、まず運動音痴チーム第一走者は佐藤珠緒。ハンデは35秒。小学生との差をどこまで広げられるんでしょうか。
さあここまでスピードはそんなに出ていないか。小学生はまだスタートしていません。まもなく佐藤珠緒から第2走者道重さゆみに今バトンが渡りました。今道重スタート。さあ道重頑張っているが、ああ腕を横に振っている。ペースは全然上がってこない。まもなく小学生がスタートするぞ。ベタンベタン言ってる、ベタンベタン言ってる。さあ今小学生スタート。さあおよそ 180m、 ここから逆転できるんでしょうか。運動主人は今道重からエースの山里へバトンが渡りました。山里が逃げる。そして小学生チームも第2走者バトンパス、ロケットスタートで直線向いてきた。さあ運動音痴チームも山里から今小杉にバトンパス。まだここまで半周近いリードがあります。小学生チームは第2走者小林から第3走者今宇永美にバトンが渡った。これも速い速いコーナーワーク。さあ差を詰めるぞ。速いな小学生。小杉さん遅いぞこれ。でもさあ第5走者は吉田、小杉から吉田へブラマヨのバトンリレーです。やばい、来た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 。スーパー小学生チームは東京都大会 100m チャンピオン高橋優香に渡りました。風を切ってぐんぐん加速。吉田はどうだ。あかん、バテた。吉田がバテた。ちょっと吉田はバテたか。さあ最後はスーパー小学生小野崎 200m。 運動チーム今出川哲朗にバトンが渡りました。今出川スタート。ただ後ろからおよそ 50m スーパー小学生小野崎も迫ってきた。最後の直線勝負になると、出川哲朗かスーパー小学生か。出川哲朗前に出るかスーパー小学生か。さあどっちだ。運動音痴軍団対スーパー小学生ハンデ35秒の 600m リレー、賞金50万円を守りきれるか。ここまではご覧のスポンサーの提供でお送りしました。今アンカー出川がスタート。ただ後ろからスーパー小学生も迫ってきた。その差は 40m で最後の直線コースに向きました。さあ出川鉄道逃げる、出川鉄道逃げる。後ろからスーパー小学生飛んできた。その差が 2m、 1m 捉えてかわした。今ゴール。運動音痴チームはバトンと共に賞金がつるりと落ちていきました。これ出川や。うわー、いける思ったのに。絶対勝ったもん。出川さん、リーダー入っちゃう。リーダーどうしたんですか。気持ち悪いんです。いや気持ち悪いんですって言われましても。アンカー出川にバトンが渡った時、小学生との差はなんと 45m。 しかし先行する打ちました。さあ出川鉄道逃げる、出川鉄道逃げる。後ろからスーパー小学生飛んできた。その差が 2m。 まさかの大逆転負け。どうやった出川さんの前走ってる出川さん。あ、なんかもうバテバテみたいな。バテバテみたいな。苦手克服に挑戦したヘタレ芸能人たち、失敗もあった、怖い思いもした。でも最後まで戦い続けた。それは共に頑張る仲間がいたから。もっと輝く自分になりたかったから。ダメな人が頑張る姿はとっても笑えて、でも実に素晴らしい。彼らは今日ヘタレ脱出の第一歩を踏み出した。